ちの喧騒抜け出したら南へ向かおうよ、つぶやく小声で誘う君。雲が並ぶあの青空、きっとそう僕らを待ってくれてる。夏の扉開く、このまま海に来てしまう。Ooh.
切なそうで、風は僕らの問いを知らない。少し日が傾き、今日がそうと終わる。僕たちはどこへ向けて進んでる。少し痛む足は知らない。でも君の瞳は負けてない。自己紹介していきたいと思います。みっちょです。さきです。やこです。みきです。私たちブルーのままでです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということで2週間ぶりのライブありがとうございます。イエーイ、ありがとう。ちょっと早速なんですけども、はい、ね、もう5人で活動してるのでね、もう1人リーダー呼びたいと思います。リーダー、リーダー、リーダー。はーい。はーい。おかえり。おかえり。はい、ということで、あのブルーのままで5人揃ってライブできる日がね、やっと来たということで、もうみんなね、ワクワクしてるので、ぜひ今日はすごくすごく楽しんでいただけると嬉しいです。ということで、早速次の曲に行きたいと思います。それでは聴いてください。冷たいキスを残して。贈り物を受け取ったんだ。そ
特典会もあるのでぜひぜひ遊びに来てください。以上私たちブルーのままででした。ありがとうございました。ありがとうございました。バイバーイ。バイバーイ。ありがとうございました。ありがとうございます。どうもー。拍手。フィナーレまでね、はい、やってきましたけども、もう間もなくとなってまいりましたけども、はい、あのこのイベントはですね、こうやって、はい、あの MC を挟んで の、はい、あのライブとなっております。はいはい、あのめちゃくちゃ盛り上がったあのアイドルさんたちにもう一回登場してもらいたいと思いますので、大きな拍手をお迎えください。よろしくお願いします。はい、どうぞステージの方へお願いします。ミットさん、F分の1キュレーションさん、ブルーナママデさん、お三組さん、どうぞどうぞ。ぜひぜひ。
すごいですね。やっぱすごい、こんなたくさん雨の中ありがとうございます。ありがとうございます。 F5 の1キレーションさん、どうぞどうぞ。続きまして、ブルーナママデさん、どうぞ。ありがとうございます。ありがとうございました。パフォーマンス終わってすぐなんですけども、本当にありがとうございます。2週間ぶりのねパフォーマンスだったので、すごいみんなメンバーね楽屋でめっちゃ緊張してたんだけど、やっぱ最年少の子とかもすっごい裏でジタバタジタバタしてて。最年少何歳なんですか？18歳です。あ、まだじゃあ生まれたての感じです。森さんの物差しが分かんないですけどもね、いつまでが生まれたてなのか。まだピチピチだ、ごめんね。あ、いいよいいよ。ということで、ね、緊張したと思うんですけど、はい、いや今日呼んでくださってありがとうございました。ありがとうございました。なんか告知とか、あの今絶対言いたいみたいなこととかあれば。ちょっと一個だけ、はい、すごく大事な告知があるんですけど、はい、すごく大事なんですけど、はい、なんだ、9月26日にブルーナママでワンマンライブが開催するので絶対来てください。ありがとうございます。9月26日、926、ね、絶対今日ね来てくださった方は来てくださると嬉しいです。よろしくお願いします。どこにやるんですか、はい、どこでやるんですか、忘れたの。ナインスパイスさん。ナインスパイス、それはね延期になってなくなっちゃったところよ。皆さん2週間ぶりの5人なんでね、もう一度もう一回もいけ、大丈夫。なんか告知とかあります、うん、大事な告知とかあったらぜひぜひ。そうですね、ちょっとそれが今一番大事なことで、はい、あと、はい、今後の予定に関しては公式ツイッターの方で、告知していくので。なかったことにしてる、はい、いいと思う、全然ね、あの長期保存だよね。そうなんです、あとでツイッターをチェックしていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いいですね。なんか僕あの出番前にちょっとスタッフさんとお話しさせていただいてて、はい、なんかそういう2週間ぶりとかいろんなご事情を聞いてたんで、後ろで見ながらなんかすごく一人で勝手にエモい気持ちになってました。潔かったですしね、このなんか、ね、あの告知忘れた感じもさ、はい、あのツイッター見てくださいって。いいですよ、それでいいんです、すごい、いいんです。間違った情報をね、そう流しないから、しっかりと確実な情報。あ、なんか言いたいことがあるみたいです、リーダーが、はい、渋谷です。渋谷です、ということで、お、今だいぶ絞られましたよ、皆さ ん, だ ん, だん渋谷のどっち方面かなぐらい、多分、いっぱいあるんだよね、渋谷って。メンバーよりファンの人の方が絶対に知ってると思う。どこら辺だろうね。一旦ちょっとギャンブルで八甲口の方に出るか。そうだね、どっち方面に出るか考えていただいて。ナインスパイスではない。ナインスパイスは新宿だからね。ではない。まあでも、ね、気になった、これ多分結構な方が気になったと思いますので、逆に、ね、気にならせた方が検索してくれるかなって思うので、今これね、あの潔い方、それでも大事なことで、こう聞いただけの情報より自分で調べた方が絶対覚えますからね。そうそうそう。あのね、宿題とかも書き写すよりね、自分の力でやる方がいい。絶対気になった方は調べていただければ。ぜひこの後ブルーなままで渋谷で検索していただいて、この会場かみたいな、926まで入れたらね、絶対ヒットすると思いますので、皆さんよろしくお願いします。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ぜひぜひ、ね、チェックしていただいて、はい、今後もね皆さん、ぜひぜひ応援していけたらなと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。どうぞ。すごい知り合いだったんだね。ありがとうございます。まさかのひまちゃんに言っときます。大丈夫。